雑談です。マクベスです。ハラセンということで始まりましたハラセンラジオ、陣内智則の面白い方原田専門家でございます。この番組は日々私が見ちゃったもの、聞いちゃったもの、食べちゃったもの、飲んじゃったもの、あとそうだな、なんだろうまあテレビの話しかしておりませんが、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますということで、昨日は何をしてたかと言いますと、はっきり言って何もしておりませんでした。何もしておりませんでしたね。そうですね、何もしておりませんでしたわ。で、本当に何もしていなかったのかと言われると、それは嘘になってしまいますが、まあ取り立てて何かをしていたわけでもありませんが、見ましたです。昨日ね、だから昨日おとといか、マクベスコントが始まるをね話そうと思ってたんですけれども、ドミューンが本当に面白すぎて、でまた昨日もまだ見れたんで、もう一回 見直したりなんかしてね、いや本当に面白かったんで、ぜひまだ見れるとは思うんで見ていただきたいっていうのと、でそんなこんなで見たかったねコントが始まるわね、見ましたですわ。本当にいやこれはね、もう今回ばかりは本当につむぎちゃん、琴音ちゃんね、古川琴音ちゃんがもう可愛すぎたでしょ。家具屋のシーンというか、インテリアショップですか、家具屋のソファー選ぶシーン、あそこめちゃくちゃ可愛かったね。どうしてくれようかと思ったよ本当に。その後のね、まあオチというか内容はね全てを置きたいんですが、黙ってらんないっすよね。振り方うまいなゲームで、これぷよぷよね、プロゲーマーだから、ぷよぷよでこの記録塗り替えたら何でも好きなものね買ってあげるよって言って、でちょっと喧嘩しちゃってね、神木隆之介くんと、何でした名前が、俊太くんとねちょっと喧嘩しちゃって、んで何回かね LINE を送るんですけど、それでもう全部塗り替えられない記録にしといたからっていうのを見て、でぷよぷよのそのゲーセンに行くと、ソファーは黒ってね、ネームエントリーのところで書いてるわけですよ。あれすぐ気づいたのすごいなとは思ったんですけど、まあね、しかも縦読みでソファーは黒って書いてて、ですぐそれに返信をしてね、したらキス6なんでしたっけね、逆さに読むと私も黒が好きなんですけど、それを最初に見た時はキス6回もしたいのみたいな感じに思っちゃったっつってね言うシーンがあるんですけど、そこでねどっちかから行くじゃないですか。どっちから行くんだと思ったら神木隆之介俊太くんの方から行ったんですよね。でサプライズって、いやーね参っちゃった、ほんとたまんないなと思ってね。他のねコントが始まるって無人島のね、振り方もいいんですけど、やっぱりコントで振ってドラマで回収して最後コントで落とすときはそのドラマ部分を落としてるんですけども、やっぱりコントだけ見たらそれ落ちてないんで、それはそのマクベス解散しちゃう、だって落ちてないんだもんねって思っちゃうんだよなっていうところ、そこはやっぱりねコントでの振りを、ドラマで回収してドラマの振りをコントで、そしてコントの振りも最後のコントで回収してくれるようなね仕掛けがないと、やっぱりその部分だけしかね、頭とケツだけしかコント流れてないんで、中でどんな振りがあったのかとかは分かんない。してるんでしょうという設定でやってるんでしょうが、
そこだけ見ちゃうとそれはちゃんと触れてないし落ちてもないから、そんなコントやってたら解散するよなって思っちゃうんですよ。だからちょっとね、もったいないというか、まあ難しいですけどね、そこはまあ気にしちゃうんだよなって思っちゃいますね。まあその間でね、振ってますよみたいなのがあればね、ドラマの中でも、まあ、あのコントじゃねえかよみたいなとかね、まあ辞書の下りは菅田将暉くんも使ってドラマの中でね出てくるんですけど、とは思いましたが、いやしかし本当にたまんなかったな、つむぎちゃん。いやたまんないわ、本当に良かったね。たまりませんでしたわっていうのを見てて思いました。あとは何ですか、いろいろ、まあ、車にね思いを馳せてみたいなところとか、すごいこうエモーショナルな感じでね語られているんですけども、あれ結局どうなるんだろうと思ったらね、やっぱり売りに出されて、しまうんですけどもね、それこのドラマ中に買い手が見つかるのかどうかは分かりませんけどもね、これ最終回に向けてあの車がどうなったのかね、ちょっと気になるポイントね。あっこまで4人目のマクベスだって言われちゃった車ね、どうなっていくのかっていうのは気になりますよね。でもまあどうだろうな、そこ触れないでというか、そういえばそれ使えばよかったなみたいな感じで忘れ去られていってしまうのかな、どうなんだろう、かなっていうのとですね。あとはファミレスでうまいことやってたんで、まあでも就職したいのかなとは、僕はあんまりねこう就職願望が全くなかったんで、ちゃんとね就職して働いて毎月お給料で生活していかなくちゃっていう考えがそもそもなかったんで、あの辺の感覚は全く理解ができないんですけど、ね、ファミレスのバイトでこうぬるま湯に使ってる生活でいいじゃないかってね思っちゃうんですけどね。まあ何かしら就職をしていくのかなね。そしてそこの関係ですよね。菅田将暉君と有村架純ちゃんはその後どうなっていくのか。またね部屋3人で共同生活している部屋、もう予告ではつむぎちゃんも出てっちゃってましたからね。で冷戦状態でなんていうのがありましたから、どうなっていくのかも気になるところですが、来週のストーリーちょっと見ちゃう？いややっぱり初見を楽しみにしておこうかな。見ないね。予告ではちらっとねなってたんで、どうなってしまうのかっていうのも楽しみですが、いや非常にやっぱりね面白いね。今季一番じゃないですか、コントが始まる。他いろいろっていうかそんな見てません。あとドラゴン桜と何ですか、恋愛漫画がね、恋愛漫画が、そして昨日ついでにというかね見てたあれですよ、夜中の春の呪い2話目のコケっぷりったらなかったな。いや参ったわ、2話目のコケっぷりよいやー派手にすっ転んでたね。1話目の振りがでかすぎて振りかぶりすぎたやろあれな。でもあれも漫画原作なんで、まあ2話目のコケっぷりはちょっと目に余るものがありましたけども、そういう意味でも春の呪いは面白かったですねいや春の呪いの妹さん役の子もなかなか可愛いですからね。あっちもこうねずっと追っかけていきたいドラマではありますけど、ですね。まあコントが始まるが一番かな。他もまあ見てないのもあるんで、何ですかなんとかのカラスとかね、池内のカラス何でした？なんかあるでしょカラスのやつ。それから
1系のカラスかね。ネメシスもこれもあんま見てないな。大豆田十和子ね、これもあんまり僕には合わなかったなと思って見てませんね。あの時キスしておけばもうこう撮ってないなって感じですかね。いやー、やっぱりコントが始まるですわ。本当にその